ランデブーポイントに到着しました。これより作戦を開始します。さーて頑張る大が型バイスの質量反応を検知。排除してください。でどほいほいほいどだほいだほいどだ毎日力を貸してけろだほいだここで決めてやるでターゲットの機能異常を検知。ターゲットの撃破を確認。さすがです。通信です。全ターゲット沈黙。次の作戦区域に移動してください。敵の増援を確認。つげるな排除してください。でどそっちゃどどんほっそっちゃそっちゃ毎日力を貸してけろどどんうやらここで決めてやるそっちゃうやらそっちゃそっちゃうやら毎日力を貸してけろどどんどどんターゲットの撃破を確認。お見事です。通信です。全ターゲット沈黙。次の作戦区域に移動してください。敵の増援を確認。つげるな排除してください。だほいやだどにゃほいにゃでにゃだでほいど
どうほいだにゃだにゃここで決めてやるターゲットの機能以上を検知にゃにゃそっちゃドローンドローン対象の部位損傷を確認。そっちゃ対象の部位損傷を確認。で